ようこそコツアス鉄道チャンネルへ。関西の新快速はその速さ、快適さ、高頻度運転において高次元でトップレベルのサービスを維持しており、 JR 西日本の象徴の一つともいえます。新快速は速く快適で高頻度運転を行いながら、滋賀県から京都、大阪、神戸の三大都市を経由しながら、兵庫県姫路までの運転を基本として、東は北陸に突っ込み始めた福井県の敦賀、西は岡山に近い上郡や播州和光まで運転され、長距離列車が多めというのも特徴となっています。一方で新快速が速すぎたがゆえに弊害も出てきています。最近ではいつ乗っても混んでいて、混雑率も悪化して逆に快適性悪化が目立ち、遅延も常態化と悪い評判が絶えないのも事実です。そんな新快速が速すぎたがゆえに起きた事象や伝説、どんなものがあるのでしょうか。今回の本編ではそれらについて見てみましょう。新快速の概要。 JR 西日本を走る新快速は1970年に登場した普通列車の最上位種別です。最初は1日6往復のみで、京都西明石間での運転と今の規模と比較したら小規模な運転でしたが、1972年に専用色をまとった急行型車両のお下がりを使うようになり、1980年以降は新快速用の電車も導入するなど、瞬く間に関西の中で地位を上げてきました。以降も運転時間帯や運行範囲の拡大、さらなる増発と運転間隔の短縮、速達性や接客設備の向上も行われ続け、阪神淡路大震災以降の鉄道復旧のタイミングあたりで現在のような新快速優位の地位は確立しました。今では終日15分間隔の上に、ラッシュ時間帯は最短7分30秒間隔で、特急列車並みの最高速度時速130キロでのチート級の暴走じゃなくて、いだてんぷりな走りを行い続け、琵琶湖線、JR 京都線、JR 神戸線にまたがる長い複々線を活用し、速達性都市が京都、大阪、兵庫の4府県にまたがる長距離輸送をこなし、また一部列車は阿光線や湖西線、北陸本線に直通し、最大で近畿エリアを東西に約 275.5km を結ぶ列車に成長しました。現在の新快速の車内を見てみると、茶色系の落ち着いたインテリアに多くの座席が進行方向前側を向くことが可能な転換式クロスシートが並んでいます。現在ではもはや JR の在来線特急と遜色がないか、それ以上の存在であり、 JR 西日本の看板列車が特急ではなく新快速とも言えるほどです。ところでどうしてこのような列車が関西エリアでは登場したのでしょうか。それは関西エリアがかつては私鉄王国と呼ばれるほど、狭いエリアに私鉄路線が張り巡らされており、私鉄の各路線と競合関係にあったからです。特に京都、大阪、神戸の三大都市圏を結ぶドルバ国間をかつては私鉄の攻勢に負け、乗客を並行する私鉄に奪われていました。京都、大阪間では京阪電車と阪急京都線、大阪、神戸間では阪急神戸線と阪神電車と競合関係にあり、この他に神戸、明石、姫路間で山陽電車とも競合しています。私鉄同士でも京都、大阪間では京阪電車と阪急電車が、大阪、神戸間では阪急電車と阪神電車が競合関係にあり、三大都市圏間においてはすでに私鉄同士にてガチガチに競合しており、そこに国鉄が入る隙はなかなかなかったのです。しかし国鉄の爆発寸前までは複々線もフルに活用ができず、苦い思いをしていた当時の大阪鉄道管理局、現在の JR 西日本についても、国鉄爆発をきっかけに独自にダイヤが設定できるようになり、グレードの高い線路設備と複々線をフルに生かした高速運転に、京阪電車や阪急京都線の特急電車にも負けない快適な座席を備えたグレードの高い車両を使用して、車内の快適性も一定以上担保しています。こういった数々の JR 西日本が主体となって打って出た施策や阪神淡路大震災以降の復興のタイミングなどが重なり、
それまでの私鉄王国だった関西の鉄道は、現在のような新快速を筆頭にする JR 優位の情勢に変化したのです。これは国鉄が爆発した一つのメリットとも言えるでしょう。新快速の功績。新快速の設定がいとも簡単にできた背景には、国鉄から引き継いだ遺産があったからです。というのも、日本一長い複々線として有名である草津・西明石間の 120.9km にまたがる複々線がもともとあったからこそ、新快速は先行の普通列車にほとんど邪魔されることなく、トップスピードで走り抜けることができるのです。しかし国鉄時代はこの複々線、一方の複線が特急、急行などの長距離列車など、東京の国鉄本社が設定する列車が主に使うことになっており、大阪鉄道管理局が設定する新快速を含めた地域輸送のための普通列車は、もう片方の複線のみを使用という不分率がありました。そのため国鉄時代の新快速は思うように走れず、運行本数にも制約があったのです。しかし国鉄爆発がきっかけでその制約がなくなり、新快速は特急と同じ線路を走ることが可能になりました。また設備はもともと時速130キロ運転に対応しているために、2000年に時速130キロ運転を開始するにあたっても、信号設備などの大きな改良が不要だったのです。その結果、競合する京阪電車、阪急電車、阪神電車、山陽電車などの私鉄から、新快速はみるみる乗客を奪うようになりました。特に1995年に発生した阪神淡路大震災では、私鉄各社も JR も大きな被害を受けましたが、いち早く復旧したのは私鉄各社ではなく JR でした。そのため私鉄各社を利用する利用客も、私鉄各線が復旧までは JR を使わざるを得なくなるのですが、その際にそれまで JR を利用したことがなかった利用者が、新快速の利便性の高さとサービスの質の高さを知ることになり、そのまま JR 利用者に転移したとも言われています。実際に阪神淡路大震災の後を境に、私鉄と JR の形勢は逆転しています。新快速の構成や阪神淡路大震災からの復旧などで、京阪電車も阪急電車も阪神電車も山陽電車も関わらず、並行する私鉄各社は JR に乗客を奪われてしまいます。その影響で1995年以降、2000年代初頭までの私鉄ダイヤ改正のお知らせは見るも無残でした。かつては都市間ノンストップが当たり前だった特急の停車駅が年々増え、まるで急行のような停車駅の名ばかり特急が増えてしまったのです。事実特急の停車駅が増えるのと引き換えに、日中の急行を廃止したり、急行の停車駅をさらに増やしているため、急行と呼んでも差し支えないのが実情です。特に阪急京都線や京阪電車では、停車駅を増やす代わりに特急の本数自体を増やしています。そのため自慢の特急専用車両だけで運用を賄いきれず、不足分や通勤ラッシュ時間帯などを中心に、一般の通勤車両も特急に充当されるようになりました。これは完全に私鉄の惨敗であり、8両編成の新快速はその後大部分が12両編成に増強され、それでも終日にわたって混雑しています。そして新快速の暴走っぷりは、単に並行私鉄から客を奪っただけではありません。国鉄が爆発した後、大阪都市圏への通勤圏内は明らかに拡大しました。兵庫県西部の姫路や加古川、滋賀県の近江、今津、彦根、米原などから新快速を使って大阪へ通勤することも今では当たり前になったのです。特に特筆するべきは滋賀県の南草津駅であり、南草津駅には2011年から新快速が停車するようになりました。新快速の停車駅に南草津駅が追加されて以降、2014年に南草津駅は滋賀県内で最も利用者の多い駅となり、乗車人員ベースで2010年には2万2000人程度だったものが、新快速の停車開始以降、多い年で3万人にも達しています。これは新快速の暴走っぷりが示した出来事とも言えるでしょう。なぜ新快速が特急と呼ばれる？
そんな新快速ですが、その暴走っぷりを称える形で特急こっちチートなんて表現する向きもあります。当然スピードがとにかく速く、並行私鉄の特急をまるで皆こっちしてきたわけですが、 JR 線内の特急をも凌駕する存在になっています。現行ダイヤにおいて京都、大阪、神戸間において有料特急に抜かれることは一部の例外を除き全くありません。例えば看板特急のサンダーバードとは、大阪、京都間においては停車駅が1駅違うだけで所要時間に大差はありません。その停車駅の差についても高槻駅のみであり、サンダーバードも一部列車が高槻駅に停車するため、高槻停車便に限ると新快速と停車駅の差がなくなります。また高山から来る特急飛騨36号の大阪駅については、米原を18時23分に出発し、約1時間27分かけて大阪駅まで走行し、19時50分に大阪駅に到着するのですが、その6分前である18時17分に出る新快速は飛騨36号より1分早い1時間26分でこの区間を走破し、19時43分に大阪駅に到着します。しかも停車駅の多い米原、京都間を含んでこれであり、停車駅が1駅しか変わらない京都、新大阪、大阪間においては飛騨36号より新快速の方が3分も所要時間は短いのです。ただし上りの飛騨25号は草津駅の手前で先行する新快速を追い抜きます。さらに複々線を最大限使って思うように走ることができなかった国鉄時代の新快速には半信半疑で伝説のようなエピソードがあります。戦術した理由により、当時は特急列車や急行列車と新快速とではそれぞれ別の線路を走行していたことから、特急雷鳥や急行高山などの列車を別の線路を走る新快速が追い抜かしたというエピソードが存在しています。これは15分間隔で運転するダイヤを分かりやすさ重視で、当時から新快速は京都駅や大阪駅を毎時0分、15分、30分、45分発とするダイヤを組んでいたのですが、毎時30分発だったようなのですが、同じ時刻に大阪駅を発車する雷鳥があったことが関係します。この雷鳥は余裕時分を多めに取ったダイヤ設定としていたのか、大阪、京都間にて新快速よりも数分多く所要時間を取っていたのです。これこそが新快速が特急こっちと言われる理由と考えられます。いずれにせよ、それでいて15分間隔が標準の高頻度ダイヤ、つまり特急列車以上の存在であり、着席できれば快適性もある程度担保されるわけで、関西の新快速は運賃だけで使える特急列車といっても過言ではないでしょう。私鉄王国という特殊な事情から生まれた新快速ですが、今では私鉄から乗客を奪うだけでなく、京阪神地区の長距離移動になくてはならない存在へと進化しています。競合があまり激しくなく、とにかく乗客が多いがために、一人でも多く乗客をさばく必要がある首都圏エリアの JR 東日本各路線を中心に、名鉄線との競合がある名古屋地区の JR 東海各路線など一部を除けば、他の JR 線であれば特急料金を徴収してもおかしくないレベルですが、特急料金を徴収しないからこそ気軽にいつでも乗れて、これほどまでの利用者が定着しているとも言えるかもしれません。実際には全くそんなことはないのですが、一見さんでは新快速の暴走っぷりのおかげで北陸新幹線が敦賀まで延伸した後、運転区間が敦賀、大阪間に短縮されるであろう特急サンダーバードすらいらなくなるのではと思ってしまうほどです。いかがだったでしょうか。今回の動画をご覧いただいたことによって、なぜ関西の新快速が特急殺しと言われるのかと、新快速の功績について、特急列車よりも早くて同じ時刻に発車した特急列車を新快速がぶっちぎった伝説があることが最大の理由と考えられること、現在でも下りの大阪駅飛騨より直前を走る新快速の方が速い現象があること、新快速の暴走っぷりは大阪都市圏への通勤範囲を広げ、姫路や加古川、大宮、まず、姫
彦根、米原などから大阪へ通勤することも日常になりつつあること。昨今の南草津駅の発展も新快速の暴走っぷりのおかげであること。その他、暴走する新快速が並行する私鉄各社を完敗させて、私鉄王国を崩壊させて、私鉄各社の戦略も転換させるようになったことなどについて知ることができたのではないのでしょうか。この動画が参考になったと思った方は、ぜひ評価ボタン、コメントをお願いします。また、チャンネル登録についてもぜひお願いします。それでは、ご視聴ありがとうございました。